すいません失礼しました。そういうわけでですね、あ、はい、はいはいはい、あ、入ってます入ってます、はい、なんかね今日ちょっと回線の調子がいまいち悪いので、はい、あの録画がブチ切れなんだよね。あ、そうですか。ちょっとね今ネットすいません、あのネットの方に書き込みますので少々お待ちください。はい、すいません、ちょっと少々皆様お待ちくださいね。というわけで、はい、ああ大丈夫かな。何ですか。なんかね、うん、もうあのちょっとね今まあこれは言い訳させてもらうけどさ、はいはい、ちょっと最近さ毎日配信をちょっとやめてるから、うんうん、なんていうの。久しぶりに配信するのよ。はい、はい、あのここ来た時しか最近配信してないから、うん、いろいろやり方を忘れちゃったりしててあれあのいやすいませんさっきまでの、ね、配信が実はうん、音が、ね、モノラルで入ってておかしいそうなんだ、うん、って言ってねいろいろやってたんだけど今はちゃんとステレオで入ってます、はい、まあ話せば長くなるんだけどさ、うん、やっぱりねもあのちょっとそっち寄ってくれると絵的にいいんですけど、はい、そっち、うん、はい、あのねなんていうのかな、毎日やっぱり物事やってないと忘れるね。ああそうね、うん、あのね、うん、最低でもこの年になったら1週間に1回はやらないと覚えられないねあのほらでもね高校生にやったこととか、うん、そういったことはずっと覚えてるんだけど、はいはいはい、新しく覚えたことはもうなんか毎週やらないと忘れるねと、うん、いうことで、ミリタリー部の第2部ということで、はい、戦艦大和3000人の食事というテーマでね、はい、ちょっとお話したいと思います。なんでねこんなタイトルにしたかっていうとさ、うん、今度芸祭っていうイベントあるんですよ。芸祭ですね、ローマ字で、うん、GESAI、はい、芸祭のまんまなんだけど、はい、っていうイベントがあって、アートイベントなのね。アートの、アートイベント、うん、でほら私なんか同人即売会は出してんだけど、はい、なんていうの、なんていうのかな、ま祭りがあったら参加しないと負けだと、うん、あ、はいはい、で一応アート系の方々の間では芸祭っていうのはメジャーイベントでして、あ、そうなんだ。で、ね、それを主催してらっしゃる村上隆さんっていう現代美術家の方がいらっしゃるんですけどね、はい、その人の私以前から大ファンで、ね、正確に言うと作品のファンっていうよりは、うん、おっしゃることのファンなのね。あ、はいはいはい、言動の、まあ、その方はどっちかっていうと本気で世界を変えたいタイプの人。あ、はいはいはい、だからスーパー業界でいうと中内勲系の人よ、うん、はいはいはい、鈴木敏美さん系ではなく、うん、業界変えたいし、うん、それのこう旗を振る人のタイプで、こう言論活動って言うと本人怒るかもしれませんけど、うん、まあ、いろいろやってらっしゃる方で、うん、で芸術企業論っていう本があってね、うん、私すごいそれ愛読書なのよ、はいはいはい、芸術家は全員こう起業家だと。あ、なるほどね、うん、すごいおすすめで、私小説作法の本にも絶対参考書として、うん、まあ、載せてるんだけど、まあ、その方が主催してらっしゃるのよ、はいはいはい、で実はね申し込んだ段階で絶対、うん、まあ、それが3月13日なんだ、うん、でね、その申し込んだ段階でもう3月13日ぐらいめちゃくちゃ忙しくなることがもう想像ついてるんだけど、うん、実は今好評だった自分で作るうまい海軍飯というのを、はいはい、あげたっけ。まだ待ってください。あげます、はい、忘れるって言って言われてますけど、ごめんなさい、はい、もう散歩歩くと忘れる本当にいいかの頭ですからねもう何も私に期待しないでくださいって、はい、まあ、それでまあ、そういう方が主催しているイベントがあって、うん、忙しいこと分かってたんだけど、
今回逃すと多分半年後か1年後とかになっちゃうのね、うん、だったらもうちょっと無理をしても出ちゃおうかなと思って、うん、今週末にそういうイベントがあるんですけども、はいはい、で、まあ、アートイベントじゃん、うん、でやっぱさほらあの私あのワンダーフェスティバルいわゆるフィギュアイベントでは、はいはい、あのなんていうのかな、まあ、臆面もなくね、うん、あのなんていうのかなフィギュアのイベントなのに同人誌とか本とかドーンと売って、うんまあ、それは割とご 評判いいのよ、はいはいはい、要するにフィギュアのこう集団の中の本屋さんが出店みたいな、はいはいはい、でなかなかこうそれはそれで良いと言われてるんだけど、うんまあ、アートしてる中にさ、うん、なんか一度行ったこともないのね経済って、はいはいはい、だからアートの中にいきなり本だけドーンと積むっていうのも、うん、なんか不遂だろうっていうことで、うん、なんかアート作品をということをまあ考えて、うん、まあいろいろまあその考えたっていうのがすげえ長いからここでは話さないけど、はいはい、あので戦艦ちょうど今あの私の割と興味あるところがね、うん、あのミリタリーはミリタリーでも生活にミリタリーものの生活みたいな、はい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 、軍隊の人の生活みたいなところに興味があって、うん、あともう一つ言うと戦艦ヤマトにね、うん、興味があって、うんまあ、私に言わせるとさあの桜と戦艦ヤマトとかわいそうな象で泣かない日本、うん、やつは日本人じゃないっていう ね、 あなるほどねそういう持論があって、はいはいまあ、戦艦ヤマト3000人の食事っていうタイトルでね、うんまあ、こうポスターにさ、はいはい、あのカレー3000個並べてすげえちょっとね今日すっかりあの見本をね今日皆さんにお見せしたかったんだけども、うん見本を持ってくるのすっかりすっかり忘れてましてなんて言うんでしょうね、結構見るとね、うんまあ、アートしてるアートっつうかねそのいやまた話ちょっとそれるんだけど、うん、そのアートっていうのがさ アート美術、うん、芸術っていう単語をどういう文脈で使い分けてますかって聞かれたら即答できる、うん、全然できないでしょ私その問題について2年間考え続けたのよ、はいはい、で回答が出たんだけど、うんまあ、その話をするとまた別の話になって、うん、それは置いといて、はいはいはい私の分類ではちゃんとアート、うん、アートじゃないなアートであり、うん芸術であり、うん、ホビーではない、うんうんうん、ちゃんとホビーの域は超えたものになっております芸術と美術とアートとホビーについてっていうのは、うん、実は13日をする今週末の芸祭合わせで同人誌書いたんだけど、うん、それに書いてあるから今度あげるなるほどね、まあ、それはいいとして、うん戦艦ヤマト3000人の職、まあ、戦艦ヤマトにさ3000人乗り込んでるっていうことは、うんまあ、知ってるわけじゃん、うん、俺ら、うん、知ってるし数字も知ってる、はいはい、でもさ数字として知るっていうことと実感するはまた話別じゃないそうだねでね、うん、カレーを3000個、まあ、正確に言うと芝居食を62食、うん、エビのトマト煮っていうのをね、はいはいはい、62食で残りの2938、うん、をカレーずらーっと並べてね、うん、いやH ポスターなんだけどさ、うん、カレーが1センチぐらいってずらーっとそれ本当に作ったの作ったすげえないっぱい知っちゃったよもう皆さんすいません芸さんいらっしゃる方買いに来てくださいね本当マジでねいやそれですごいねうんで あげるけどさ、うん、まだ印刷上がってきてないの実はでプリントアウトの見本をねちょっと後ろにでも貼ってちょっとお話したかったんだけども、うん、今日まあ持ってこなかったんだけどね、はいはい、すごいよまあそうだろうねね3000人がすごいとかヤマトがすごいとか、うん、そういう話は聞くじゃない、うん、聞くけどさどんぐらいすごいのかっていうのは実は、まあ、我々、うんまあ、多分君も私も、まあ、実感はしてないわけですよ、まあそうだね、うん、でね3000個のカレーはすごいまあそうだろうねちなみにねちょっと待ち受けになってるんでね見てくださいよこれカレーなのそうカレーまあちょっとすいませんちょっと本当皆さんにお見せできなくて申し訳ないんですけどね、もうこれはす
なんか五番の目みたいだね。あの一応あの作っあのもちろんねあの現代美術っていうまあ、うん、そのね戦艦大和3000人の食事が現代美術と呼べるかどうかはちょっと私の中でまだ判断がわからないんだけど、うん、ホビーかアートかって言ったらホビーよりもアート寄りには絶対なってるとは思ってるんだけども、まあ、その話を話すと長いので、うん、まあ、その話はねまた今度にして、なんだ、どこまで話したんだっけ。ん、3000人の食事ですよ。あ、そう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 、うん、まあ、な今日あの、まあ、印刷が間に合わなくて持ってこなかったんだけども、うん、はい、なんていうのかな、まあ3000人っていうとさ、うん、まあ、カレーだと、カレーを3000個並べたとこ皆さん想像したことあります。ちなみにですね、うん、大和かね武蔵かね、うん、なんかの戦艦のね食事風景を撮った写真ってあるのよ、はいはい、あのね人がずらーっているんだけど、うん、向こうの方が霞んで見えないよね。なるほどね、うん、いやなんかイメージできるのはね正直なんですね、うんうんうん、大勢の人があの飯を食ってるのでもって一番イメージできるのが、うん、刑務所なんだよね。わかるわかる、うん、だから、うん、だから私あのシェイキーズ行くじゃん、うん、みんな皿持ってずらー並ぶじゃん、うん、あれ刑務所だなって本当にね、はいはいはい、刑務所ってこういう感じなんだろうって高校の時から思ってたんだけど、うん、でだから刑務所のレベルですあれも200人ぐらいかな一番広い部屋で、うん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 、のイメージしかないから、はいはい、それが3000っていうね桁が2つ違うとさ1つか、うん、1つ違うとさ、うん、もう想像はつかないよね。そうなんですよね、うん、でもみんなほらまあ私もおそらくそろそろミリタリーファンと呼べるぐらい知識は多分ついちゃったんじゃないかなというふうに、うん、まあ思うんですけど、まあ私ミリタリー素人だって言い張りたいわけだけどね。そうなの、うん、言い張りたい何も知りませんよ、うんうんうん、でもまあ、そろそろそういう機微もかなり厳しくなってきた感じなんですけども、うん、ちょっとそっち寄ってくれる、うん、こっちでいい、うん、あ絵的にね、はいはい、はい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 、まあもうちょっとこっち、うん、こっち、はいはいはい、こんな感じ、はいはいはい、こんな感じですか。今度そこにも映しますからね、はいはい、すいませんね。なんていうのかな、何の話だったっけ。もう今までの話を忘れたので、まあ、要介護放送でお送りしております。いや本当にさ、だって、うん、人と喋ることとか、うん、全然ないのよ。あのね、もうね打ち合わせは金にならないので、うん、打ち合わせも極端に減らしてる最近。なんていうのかな、打ち合わせって実はこういろいろね金にもなるし、うん、無駄だったり、まあね、役に立たなかったり、うん、全て楽しければいいんだけどさ、うん、まあそれは置いといて、うん、そうそう、でその3000人の食事をね、3000人って言われてもね、うん、私たちミリタリーファンはさ知った気もう知ってるよそんなことって言うんだけど、うん、言うじゃん、うん、大和がまあおよそ3000、うん、人ちょっと3100、はいはいはい、最後の偽装交換で3000人ちょっとっていうことはもうみんな知ってるんだけど、うん、カレーが3000個並ぶとこんなに乗ってるのかっていうのはやっぱりすごい実感したわけですよ、まあね、でやっぱりね冷静に考えたら大和は3000人乗ってるから3000個のカレーが毎回消費されるって分かってるんだけど、うん、そのポスターを前にするとだね、こんなに軍隊って飯食うのかよってのはやっぱりすごい思ったわけですよね、うん、はいはい、いやだって3000個のカレーってさ、で下に一応3000個カレーバーっとこう並べたポスター作って、うん、下に鶏肉250キロとかさ、うん、全部の分量も書いてあるんだけど、うん、そんな数字ってはっきり言って役に立たないのよ、うん、そのカレーの迫力すごくて、うん、だけどよく考えたらさ、そのカレーって一回食ったら終わりじゃないじゃん。それ昼飯なのよね、うん、で、夜飯あって、朝飯あって、昼飯あって、うん、それずっと続くわけじゃない。そうね、うん、なんていうか、こう、飯っていうのはね、うん、いや今日の話はだから、うん、飯というものがね、軍隊にとっていかに大事かと、うん、いうお話を、まあ、あと30分ぐらいちょっとしようかなと思うんだけど、はいはいはい、まあ、ほらあらゆるミリタリー映画ってさ、うん、飯まあ、飯の話ばっかりじゃん。割と多いね、うん、日本のさ、ね、
なんていうの、ミリタリー映画ってちょっと悲壮なところが売りだから、うん、飯飯みたいなこと言い出したのは男たちの山とか結構新しいのかな、うん、あれはねちょうど放水兵っていうかあの、どっちだっけ、だ、ね、どっちかあの、ね、主兵兵だね、うん、主兵兵なんでね、うんうん、でもぬるいとか思うけどね、あの戦艦大和3000人の仕事っていう本を、まあ、プロデュースしまして、うん、ここにさっきいらっしゃった青山さんとかね、あと、うん、でいらっしゃる差し押さえさんっていう漫画家さんと作ったんだけども、うん、もう戦艦山、男たちの山とはぬるいね、うん、まあそうだもんね、ぬるすぎる、あの主兵兵といえば主兵兵を命ずって言われたらみんな泣きそうな顔になるっていうからね、あ、そうなんだ、辛くて、うん、朝早くだって上でドカーンドカーンってやってんのに、うん、下で必死におにぎり握るわけですよ。だから戦艦大和最後の食事っていうのは ね、あの沈没の日の、うん、2月の7日だっけ3月の7日だもう忘れちゃったけど、うん、4月7日か、うん、の飯、桜を見ながら出航したんだからね、あ、そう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 、うん、4月7日ね、そうそうそう、うん、でもね冷静に考えるとあれ広島とか九州でしょ、うん、九州その頃桜散ってると思う、あ、なるほどね、まあ、まあ、あの別の八重桜とかだったのかもしれないけどね、うん、なんていうのかな、で何を話そうとしてたかというとあれ相当やばいなおい、いやいやもう単にそれ、うん、お医者さんに相談したらさ、うん、いやあれなんていうの、物忘れっていうよりそれは集中力の限界ですって言われたね、うん、だから話にはペラペラ適当に、まあ、死刑兵というものが出てくる、ね、そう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 、うん、なんていうのかな、そうそう、最後の食事ってさ、白いおにぎり、うん、いわゆる白米のね、うん、あ、銀シャリだよね、うん、なんていうのかな、海軍って基本さ麦飯だから、うん、銀シャリは喜ぶわけよね、うん、まあ、健康のために麦飯を食ってるとは、まあ、全員多分理解してはいるんだろうけども、はいはいはい、にして美味しいもんね、うん、うん、やっぱ麦飯ってのはね、うん、まあまあ銀シャリのおにぎり3個にたくあん3切れ、はい、まあ、別の資料によると牛肉の大和煮が、うん、出たっていう件もあるんだけどね、まあ、それを置いといて、うん、まあ、おにぎりは間違いないわけだ、はいはい、でね、おにぎり3個って言いますけどね、うん、1万個よ、そうだよね、3000人の3個だもんね、うん、うん、いやだから大和最古の食事ってポスター作ったらね、おにぎり1万個並べるわけよ、そうだね、うん、それをね、軍手と大和魂だけでね握るのよ、上でなんかドカンドカンやってんのにさ、うん、そうね、1万個よ、うん、でそれに対して働く主計兵員は64人かな、うん、あ、本当、で飯作んない人も多分いると思うの、うん、要するに経理だからね、うん、まあ、40人としても40人で1万個のおにぎりを、うん、大和魂と軍手のみで、うん、作るの大変だよね、いやどうですか、ミリタリー映画とかでさ、うん、いや最近私実は割と映画よく見ることにしたの、はいはいはい、今ね便利よ、 iPhone で iPhone とか iPad で、うん、レンタルで借りれるんだよね、あ、はいはいはい、でダウンロードして、まあ、1本200円から300円ぐらいでね、うん、返さなくていいな、便利よ、あ、そうだよね、うん、返さなくていいな、便利、うん、いやそれでなんていうのかな、まあ、うちにあるね、うん、DVD を自分の iPhone にダビングしてね、うん、なかなかね家だとね見る機会ないけど、うん、電車とかで文庫本見る感じでね見ると全然 OK なんで、あ、ちなみにね自分の DVD を自分の iPhone にコピーするのは法律上で OK ですからね、知的利用の範囲ですからね、うんうん、なので家である見てないさ DVD 山ほどあって、うん、それみんな iPhone とか iPad にコピーしてお外で今見てるんだけども、うん、もう本当にねなんていうの、なんですか、食事のシーンですか、そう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 、うん、ダメだね、本当やばいね、うん、まあなんだっけ、兵隊さん、うん、で食い物の話ばっかりするのよ、うん、226って映画を見たのよね、はいはいはい、松竹で作ったのかな、オールスターキャストで、うん、それ動乱じゃない、松竹で作ったのって、うん、226事件、私が高校生の時の映画だから、うん、もう20何年前の映画ですよ、うん、で
まあ、226事件なんだけども、うん、まあ、226事件って言ったらさ、まあ、有名なのがアドバルーンじゃない、うん、なんかね、まあね、まあ、ちなみに映画的に言うと226事件ってクライマックスがないんだよね、うん、最初にクライマックスが来てもうあの犬飼いじゃないあの、226だから、高橋コリキオとかをもう、うん、あの何した段階でもうクライマックス終わってて、うん、あとあるとしたらアドバルーンが上がるぐらいみたいな、はいはいはい、で、それでね、あのやっぱり描かれてるのが多分、まあ、オールスターの大作だからね、うん、有名人しか出てないわけよ、はいはい、そうだろうね、うん、だから多分あの金かかった対策だと思うんだけど、うん、だからちゃんと交渉はね、うん、してあると思うのよ。で、あの交渉はしてあると思うんですけど、うん、あのこう後半は飯の話ばっかりなのよね。あー、なるほどね。だからあのなんかね、一つの飯盒を6人で分け合って食べてるんですってこう家事官が言うと、うん、上官は 2,3 日飯を食わなくたって死にやせんって言うんだけど、はい、で今度下士官は腹が減った兵隊に何ができるって言うんですかみたいな。おお、それは当時としては画期的だね。そうっすか。だって上官に向かって飯のことでもって文句を言う下士官なんてね、要するにもう軍隊組織がガタが来てるとか、ね、同じ序列の人なのかもしれない。あ、なるほど、ね、でも飯のことでね、まあ、226といえば、まあ、血気盛んなね、うん、青年将校たちが追い出しちゃった話じゃないですか、うん、まあ、縮めて言えば、うん、で、あのもうちょっとこういろいろ考えてから何しようよとか、うん、こう薄汚い大人の俺ら思うわけだけど、はいはいはい、もう飯の話ばかりなんだよね、うん、でその中でやっぱりあの飯がない補給がないって話になって、うん、で山王ホテルを接収しちゃうわけじゃない、はいはい、で山王ホテルつくやいないやもう支配人にポンとお金出して、うん、これで食べるものありませんかって、うん、やるよね、うん、もう食べるものばっかり、うん、でまた次に見た映画がチェ・ゲバラの映画、うん、チェ27歳の革命と、うん、39歳別れの手紙かな、うん、あ、そっちは見てねえや。で、うん、まあ見たそのチェ・ギバラは見てない、うん、あ、面白いんだけど、うん、でやっぱり伝説的な英雄じゃないですか、ギバラかっこいいんですよ、うんうん、でもやっぱりね、入ってきたばっかりの革命 あのゲリラ新兵が6人分の飯を1人で食っちゃって、うん、ギバラに怒られるわけですよ、はいはい、それは6人分の飯だと、あの見逃すのは今回だけだぞって言うんだけど、うん、また飯かよと。なるほどね。でまあ有名な、うん、ほら世界で最初の反戦映画と名高い、うん、西部戦線異常なし、はいはいはい、見ました。今あるけどね、あでもあれ4つぐらいあるんだけどね。4つ、うん、西部戦線異常なしって映画って4回ぐらいされてて、うん、どの回なのか分かんないけど、一番多分最初のやつじゃないかな。モノクロだった。モノクロ、うん、で3キロ四方だっけ、うん、3キロ四方、なんていうのかな、3キロ四方に食うものがあれば立ちどころに見つけ出す男とか出てくるわけ、うん、出てきますね、うん、でもう食い物の話ばっかりなんだよね、うん、あのね、それで、まあ、またこれも話があれだ、うん、あのまあ、陸軍の話だけども中内勲って、まあ、大英の創始者じゃない、うん、はいはい、あの人がカナルカナル言ってんだよね、うん、で、まあ、タイのうち2人しか生き残んなかったわけだけどね、うん、で手榴弾にやられて倒れて突っ伏した時に思い、うん、薄りゆく意識の中で思い浮かんだのはグツグツ煮えるすき焼きの鍋とかね、うん、あとなんだっけ、帝国ホテル総料理長の木村信夫かな、うん、があれ村上信夫ごめんなさい、うん、村上信夫がシベリア抑留されてんだよね、はいはいはい、陸軍でシベリア抑留されて焚き火を囲んで話す話はもう郷土料理の話しかないらしいね、うん、で中内さんもとにかく夜焚き火を囲んで話す話っていうのは、うん、いかに自分の地元にうまいものがあったかっていう話しかしない。もう下手すると寝たら殺されて食われるんじゃないかと、うんうん、まあとにかくかように軍隊において食の話っていうのは、うん、まあそんな話ばっかりらしいっすよ。まあね、ええ、
なんかどうすか、なんか軍隊と食の話、うん、まあ、だから俺はほら、あの坂の上の雲でさ、はいはい、要するにカレーライスっていうのが流行ったのは田舎の、はい、うん、ね、それこそ、うんうん、麦飯しか食ってなかった連中が海軍に入って、うん、カレーが美味しくて、うん、全国に広めたとかっていう話とかさ、いう風なのは知ってるんだけど、そんな記述あったっけ、うん、確かあったと思うよ。あれ、私はないに100円、あ、ただ、うん、結果的にはそうだと思う、ね、だからカレーライスを初めて食べた人が多いみたいな話は確かあったと思う、うん、そういう風なね、その日本において、うん、その食事っていうものを団体行動の一つとして捉えるようになったのって、うん、やっぱりその軍隊から始まってると思うんですよ。え、あのね、うん、戦の時以外、うん、大勢の人間が同時に飯を食うっていう習慣はなかったと思うんですよ、応仁の乱だろうが何だろうが、出ましてやね、あ、みんなめいめい勝手に食うみたいな、うん、めいめいで勝手に食うような、だから日清日と、要するに国の戦争になってからは、うん、国が契約として飯を食わせるわけですけども、うん、多分幕末からそれ以前の戦国時代に関しては多分その一族労働の一族までは食わせたかもしれないけど、労働は自分たちでもって、あるいは一族の誰かが工面しろっていう形でもって飯を食わせたと思うので、そういう意味では、私の司馬遼太郎知識だと、うん、あの将校は飯は自前なのよ。あ、そう、あので日朝戦争ね、うん、違う、戦国時代、戦国時代将校は飯は自分で、将校っていうか物主以上は、うん、自前で、足軽は支給。あ、そうなんだ、うんうん、だからでも、あのただほら、司馬遼太郎さんが本当のこと書いてあるかどうか私分かんないんだけど、司馬、うん、さんのを読む限りでは、あの全員あの九死飯を食えみたいな、うん、そういう話は結構あるよ。まあでも、でもあのなんていうのかな、おなんていうの、組織的に権利として飯食わすってことはもしかしてなかったかもしれないね、うん、と思うんだよ、っていうのはあのなんていうのかな、腹が減るから飯を食う程度の話で、うん、あのまあ、国内戦争じゃねっていう、まあ、その辺の気はするけどね。だからね、まあ、実際問題として俺はもちろん戦争経験ないし、うん、まあ、強いて言うならば自衛隊の食堂でもって飯を食ったぐらいだけど、うん、確かにね、自衛隊のね、うん、飯、うん、って、うん、美味しいのよ。ね、何に比べてってこと？あのね、俺が食ったのは、うん、いわゆる食堂で基地解放の時に食う飯ではないんですよ。あ、はいはい、あの観艦式っていうのがあって、はいはい、あの海上護衛艦ですね、が50隻以上出るわけですが、うんうん、でその中に、まあ、一応で行っててね、うんうん、でなんか先着何名様だけ、うん、その食堂で、うん、軍艦の食堂でもって飯が食えるっていうことで、うんうんうん、行ったんですよ、うん、でやっぱりカレーだったんです。カレー、うん、それがね、今まで食ったカレーの中で一番うまかったです。なんででしょうね、なんででしょうね、ただ一つには大量調理だからってことあるでしょうね。それはだろうけどね、うん、だあとはあれですよ、憧れの軍艦の中でもって飯が食えたっていう、ああもうそう、それあるあるある、うん、どんな飯でも腹空いてりゃうまいしねっていう、そうそうそう、うん、ただやっぱりその、ね、日本人ほどさ、なんつうのかな、その食についてうるさい民族もいないような気がするんですよ。それはね、多分正解だと思います、うん、っていうのはだって外人に聞いても日本の飯はうまいってやっぱり言うんだよね、うん、で、あと値段にもびっくりみたいな、ね、日本の野菜と果物のうまさにはもうみんなびっくりするし、うん、値段にもびっくりみたいな。あとね、そのはっきり言っちゃえばさ、隣の村と自分の村ではさ、うんうん、味が違ったりとかするわけじゃん。そうだね、私なんていうのかな、歴史の本とか読むときに、うん、まあ、歴史小説とか読むときにやっぱ食い食いほどのことがね、うん、書いてあるとやっぱりかなり嬉しいな。あ、でもちなみに池波正太郎苦手なんだけどね、うん、なんていうのかな、聞き書き、東京都の食事とか、うん、あれ47かな、うん、7巻あるの知ってる？いや知らない。っていう本があるの、聞き書き東京都の食事、うん、聞き書き福島県の食事っていう、はいはい、
のあるんだけど本当多彩、うん、だと思うの、うん、でしかもねその例えばさっきまでいたさあの青山さんちなんて、うん、雑煮の餅、うん、と具で毎年ちみどろのお喧嘩をするらしい、うん、でしょ、うん、だから今さっきさ大石さんが言ったようにさ、うん、焚き火を囲んで、はいはい、みんながオラガ村の料理がいかにうまいかって話ができるのって、うん、ある意味、うん、日本人的なところだと思うの、うんうん、例えばアメリカの兵隊が、うん、アイダホとオレゴンでうちのところの飯はっていう風な話をしたかっていうとさポテトはうまいかもしれないけどなんかその日本みたいに、うん、いや餅は丸餅でねいやうちは角餅でさとかさ、うん、そういう話はしなかった気がするんだよね。まあこれ勝手な今考えた想像だけどね、うん、なんていうのかな大量になんか工場で作るっていうことをしないと知識性やっぱり出てくるよね、うん、そうだね。お家でペタンコペタンコして、うん、まあ餅作ったりすると、うん、丸か角かっていうのはだから要するに丸ってのは手で丸めて作るから丸で、うん、角は切って作るから角なんだよね。でも多分その辺でも血みどろの争いがあるし、うん、まあ、もっと言うとうどんの話でさ、うん、関西の人は関東のうどん耐えられないですよね、うん、黒いものはなんだとで黒い汁はなんだともっと言うとだって納豆一つにさ同じ日本人でも納豆食えない関西の方っていらっしゃるわけじゃない、うん、食えない関東の方もいるけどね。ああ、はいはいはい、うんうん、適正国豆だと思ってる。適正国食材だと思ってる。どこが適正やねんどの辺が適正やねん。腐ったもん食わせやがってっていうね、うん、まあほらでもねこの間人に聞いてなるほどと思ったのは、うん、発酵と腐敗には明快な差はないんだってね。食べて美味しいのが発酵、食べてまずいのが腐敗っていう、うん、俺にとっては腐敗してるんですよ。ああいやマジ納得食えないの。全然食えない。あそう、なんとか食わせようとしてなんか揚げ餃子の中に納豆入れてくれたりとかいろんなチャレンジをしてくれた、ね、うん、親じゃなくて彼女がいたんですけど、優しいよかった、その子がとうとう愛想つかしましたから。あ、うん、でも、もうええ、でもね納豆はあんま食べなくても別に死にはしないじゃん、うん、なら別に大豆のね、そうそうそう、大豆とか、豆腐だったり好きだからね、うん、不思議だね、うん、俺韓国に生まれてよかったと思うもん。え、韓国に生まれなくてよかったと思うもん。なんでキムチ食わなきゃいけないから。おキムチ苦手。キムチ匂い嗅ぐだけでも気分悪くなるから、ね、ね、でもね嫌いなものを一旦好きになると大好きになるかな。私もねキムチ全然ダメだったんだけど、うん、ある日突然食べれるようになって大好物だから。俺それね言うならね里芋がそうなんだ、うん、里芋、うん、ダメだったんだけどね、ある日いきなりうまかったんだよ、まあ、まあまあ話ずれましたけど、そういうなんていうか軍隊ってさ、うん、いろんな地域の人間が、まあ、ある程度、ね、日本の場合は、ね、うん、弘前だったり第5連隊だとかさある程度地域決まってはいるんだけど、はいはい、例えば戦場でもってね、うん、九州の兵隊と本州の兵隊、うん、あるいは四国の兵隊と東北の兵隊が一緒になるわけじゃん、うん、そうだね。だからもちろんうちの飯はこんなにうまいのもあるって言ったけど、お宅のとこにはそんなうまいのもあるんだみたいな話題、要するに食の話題って共通だからさ。でもね好きだったんだと思うよ。あとなんていうの、やっぱりねお腹空いてると食い物の話になるよ。なるよね、うん、うん、で基本的にお腹空いてるのよ、うん、日本の昔の日本なんてやっぱり食料のねこと考えたらさ、いやでもねそれでもう一回さっきの話に戻させてもらうとさ、うん、戦争中の日本のさ食料事情って最悪だったわけじゃない、うん、もうそんなのありとあらゆる文献に書いてある、うん、でも戦艦大和の中ではさ2合の飯にカレーかけて3000食食ってるわけよ、はいはいはい、これをね3度3度やられたら国内の何事情は最悪になると、うん、思いました。って戦艦さ大和一隻じゃないじゃん、うん、金剛もあるしさ日向もあるし春菜もあるしさ、はいはい、もういっぱい霧島もいるしね長門もいるからね、うん、まあ、それってほら仙人クラス、うん、まあ、もう一つ矢武蔵もあるしさ、うん、それ戦艦だけだからね。で他に駆逐艦もあって潜水艦もあって、うん、はいはい、ね、水雷艇もあってってなると、うん、もうね軍隊ってイナゴだよ、イナゴ。あ、まあそうだね、ただ、うん、ただほら前線で働く兵隊さんに物を食わせようっていうのは、うん、まあ、大事ではあるけど、さっきのさ226事件のあれじゃないけど、うん、腹が減った兵隊に何ができると、うん、でも
でもあの大和とかさ水平さんの日記とか記録で読むと、うん、飯が少なくて腹が立つみたいなのがいっぱいあるんだよね、うん、だからもしかして本当は2号出てなかったんじゃないか説、私今、うん、たった今撮るけどさ、あの2号の飯食って腹が減るなんてことはちょっとなかなか、まあね、考えにくい。でもほらアメリカ軍のレーションってあるじゃん、うん、あれ8000キロカロリーあるらしいんだよね、うん、で8000キロだからレーションあのミリタリーイベントなんかで買うと、うん、いっぺんに食べちゃいけません、二度分けて食べてくださいって絶対言われる、うん、はもう食いすぎるからまたまずいんだよね。あの本当すいません、これ聞いてるアメリカ人の方には申し訳ないんですけどまずいんですよ。そうなんだ、うん、あもう山ほど買って青山さんに与えて、うん、私はまずいの多分分かってたから青山さんに与えてあの食べてエッセイ書いてもらうってねやったんだけどさ、まあ、まずいのは多いですね。まあそうだろうね。いやいやもういやいや次のドラゴン山崎さんがお越しになったんですけど、うんすね、いやもう彼フェラーリの話したくてしょうがないんだね。いやいやいやフェラーリを私が聞きたいし乗せてほしいの、なるほどね、あのメイドの土産にみんな乗りたくない、フェラーリだって、うん、死ぬまで乗れないよもう我々。そうだね、そうだ ね、うん、ねえ、ほら一応葉山さんだってフォードとか乗ってた一応車通じゃない、通っていうか好きね、うん、全然通ではないからね、うんうんうん、俺ボネット開けられない人だから。ああはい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 、まあ今度あの山崎さんたちと車の話をぜひいろいろするのも楽しみ。俺すげえ知識ないけど大丈夫かな、車とりあえずあのタイヤが4つですよねとわけのわかんない話するかもしれない。でも私よりは知ってるでしょ。どうだろうね、でもまあそうかね、まあまあ話がちょっとずれちゃいましたけど、はいはい、まあかようにね軍隊と食っつうのはあのそうですね、軍隊と食以前に人間が食と密接なんだよね。そうね、うん、ただほら軍隊と食って言うと俺がどうしてもイメージするのはさ、うん、あのアフリカ戦線でさ、うん、イタリア軍がさ専用のコックまで連れてきてさ、うん、あの優雅な食事をしたかったのに対して、うん、ロンメルさんは、うん、3号戦車でもって目玉焼き作って食ってたって話じゃん、うん、やっぱりそういうダンス。あのね言っていいか分かんないんだけどさいた子を除いてもう一回やろうぜっていうのはなんか分かる気はしないでもない ね。だってちょっとね、国民性がさ、もうすみません、もう話全然違っちゃうんですけど、うん、日本とドイツの国民性って割と似てるじゃん。そうね、うん、勤勉で行き過ぎるところも似て、はいはいはい、真面目すぎて行き過ぎるみたいな、ね、うん、限度がちょっとね、いやドイツ人ってやっぱり真面目、あの私の知ってるドイツ人のイメージって恐縮だけどね、うん、やっぱり真面目だと思うよ、うん、そうだね、で食い物もさ粗食じゃんね、ザワークラフトとジャガイモサイラー喜んでくれるもんね。あとあのソーセージね、うん、あ、ただビールがないと怒るけどね。あでもなんていうのねえやっぱね、そういう風にはイタリアの人はでさ、しかもあの職人は割とタットブっていう、うん、マイスターのね、文化も似てるじゃない、うん、これ多分イタリアとかもそうなのかな、そうだね、うん、あんま知らないことを言うと ね、あの誰が見てるかわからんからね、まあそういうわけで結局軍隊と食い物が近いのではなく、うん、人が動く以上食い物も動くと。そうであとそのね、そのまあちょっと軍隊らしい話をするならばさ、はいはい、ね、市長輸卒が兵卒ならば、うん、蝶々トンボも鳥のうちかね、要するに日本でも市長輸卒、市長輸卒が、兵隊ならば蝶々トンボも鳥のうちっていうのは、うん、陸軍版で、うん、で、これ海軍版になると、うん、主計看護が兵隊ならば蝶々トンボも鳥のうちっていう話を聞いたの、うん、まあ後から来るあの漫画家の差し押さえに聞いたんだけど、はいはい、でもそれって本人の目の前では言わないんでしょって言ったら当たり前ですって言われた、うん、だってあの陸軍で市長輸卒が兵隊ならば蝶々、うん、トンボも鳥のうちといいでもしたらよ、うん、青山さん曰くここにいたね、青山さん曰く、うん、真水がもらえないから死ぬらしい、うん、だろうね、で死刑看護が兵隊ならばなんてうっかり死刑看護兵の前で言ったら飯を減らされ痛い時には看護してもらえないという、はいはいはい、でも大事なんだけどおろそかにされるっていう意味では現代企業の経理、うん、経理と総務と同じ、うんね、うん、みんな経理
理と総務は例えば出版社の人間だったらさ、うん、総務行きはまあごめんなさい、総務に総務課の人いたら申し訳ないんですけど降格のイメージなんだよね、うん、でも総務と経理なかったら会社動かないから ね、 そうだね、はっきり言って、だからそのね、その日本っていう国がそういう、まあ、それでも実際はそうであったとしても、うん、そういったザレウダが生まれてしまうっていうこと、うん、自体がやっぱりそうなんとかな、やっぱり戦争というものに対するイメージっていうのが非常に貧困であるってことの一種の例だとは思うんだよね。あ、うん、でもこれね、あのリアルに兵隊さんたちが言ったことだから、うん、やっぱりガンガン撃つ、そうなんだよね、俺らが、うん、本当は偉いのにと言いたいけど実際は、うん、はい水の順番で水配りますよって言ったらもう、うん、兵凝らして一滴でも多くもらおうとしたんじゃないかな、多分ね、あのおにぎりだってあわよくば一個でも多くみたいな、うん、だから多分ね、これは まさに俺の想像なんだけどさ、はいはい、要するにその市長輸出なり、うん、その看護なり、うん、やっぱりなる人って、うん、要するに、講師合格の中でも講師合格できなくてオッシュになっちゃった人だとか、うん、あとは在日の人とかが多かったと思うんですよ、うん、どうなんだ、そうでもないのかな、いや違うと思うよそれ、うん、なんとも言えないそれは、そう俺もね、だからずっとただ俺が話を聞いたのは、うん、なんだっけな、あのね、一つ言えるのはあの市長兵と主刑兵はきついってのは分かる、うん、そういうきついらしい、うん、ナチだったかな、 まあ、ある十四課のね、うん、そのナチってあっちの漢字のナチ、ナチじゃなくて、うん、漢字のナチ、うんうん、のその看護兵は、うんうん、そういった人だっていう話は聞いたんだよね、全員講習合格、オッシュ合格だったかな、うんうんうん、って話は聞いたんだ、まあでもさ、でもね、思うんだけど、あ、分かった分かった、あの、オッシュ合格ってことは要するに体力に優れてないわけじゃない、だからじゃないかな、かもしれないね、基本、重労働だからさ、全然って、うん、あと、主刑学校とかあるからね、あ、うん、ちなみにさ、海軍兵学校、海軍機関学校、海軍経理学校の入試問題って入手したんだけどさ、当時の原本、うん、それ、まあ、同人誌とか本にしようと思ってるんだけど、まあ、OK だからね、うん、著作権的に難しい、すっげえ難しい、解けない、あのね、あの数学の問題、うん、ちんぷんかんぷん、まあ、そうだろうな、俺だし、うん、歴史の問題もちんぷんかんぷん、あ、さらっと書いてあるんだけど、うん、墨の倉良医について書けとかさ、書ける、そういう時は論述だよ、そういう時は、うん、ここに携帯挟んでヤフー知恵袋いやでも家にいたって解けない、うん、なるほどね、もっと言うと神武天皇の統制、うん、あの東を、はいはい、あの征服する神武天皇の統制とその経路について書けと、すごいね、書けねえよそんな、書けねえな、もう家にいたって書けないものをヤフー知恵袋で書けるかっつったら、そうだね、難しいね、ね、いやだけど、いやもう変、最後なんか変な話になっちゃったからどうしても言いたいから言うけどさ、うん、本当あのヤフー知恵袋 のカンニング話、うん、人間って楽をするためだったらどんな苦労でもするってのは本当だ ね、 そうだね、勉強する方がよっぽど楽じゃね、うん、俺もそう思う、ね、でちなみに俺も2人で一緒だけっていい、うん、ちなみに私ですね、葉山ナイトです、まあ、実際本名は葉山大輔なんですけどもね、うん、はですね、結婚するの、海軍主刑隊員としてですね、うん、紺碧の艦隊、荒牧芳生さんの紺碧の艦隊の中に出てきます、ああし探してみてください、出してもらったの出してもらった名前だけ海軍主刑隊員だそうです、隊員偉いじゃん、隊員偉いんだよ、隊員、うん、信濃かなんか乗り組みだったかな、うん、だったと思います、はい、どうでもいいことなんですけど、マジでどうでもいいなでもそう言われると探したくなる、でも今紺碧探すの大変なのよ、そうだよね、ブックオフでもほとんどないし、うん、あれ売れたんだけどね、え、売れたんだけどね、いやいやいや、ブックオフってね本当にね、こう薄情っていうか、辛い商売に辛いところでね、うん、紺碧いつがずらーって、もう一つ言うと霧島那智もずらーあったのに、うん、今減りに減って一冊もないね、なるほどね、うん、もっと言うとさっきまでここにいた青山さんの本も、うん、あんなにいっぱいあったのにないね、
あ、天野さんだってすごい、実はすごいんだよ。ブックオフで作り付けの差し札がある人なんだよ、うん、ねえ、ね、俺らなんかそんなないのに ね、 ね、もう一応40冊以上著書、50冊ぐらい著書のある人なのよっていう、うん、ほら我々の評論放送グループの中では唯一出版バブルをリアルで経験してる人だからさ。なるほどね、うん、いやこの間さ、いやラジオでね、うん、村上春樹の初版が3万って聞いて気失いそうになったんですよあの春樹様ですら3万のご時世すごいね、3万なんだ。ものによってはらしいけどね、うんうん、あ、まあそうだよな、うん、だけど初版はやっぱり3万え、春樹様で3万じゃあ俺らの本ってその6分の1って、あ、6分の1じゃない、6分の1か、うん、ってのはすごくねえっていう。確かにね、うん、まあ普通は5000、6000がまあ相場らしくて ね、うん、らしいよね、最近ね。これね、ラジオで本屋の店員さんが言ってたから多分ほぼ間違いない、ね、あ、そうなんだ、うん、3万、3万、ね、わずか。その人3万人に全員カレーをくっつけたらどうなるかっていう話はまた違うんだねまあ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 、はい、ということで、まあそういうわけでですね、だらだらとしましたけども、そういうわけで、うん、ミリタリー部はね、はい、今日はこのあたりにして、そう、今日はミリタリー部の方にお邪魔させていただきました。どうもありがとうございました。でもなんかえらい楽しい、なんか忙しくなるの4月から。そうなんですよ。何やるの。学校また始まっちゃうでしょう。あと、いろんなね細かい仕事をちょこちょこっと入れようかななんて思ってるんで、はははは、うん、あ、まあフリーにとって忙しいのはね、うん、ただまあなるべく時間帯合わせるようにはしますけども、はいはいはい、うん、まあ昼4時から11時半までやってるから、はいはい、会う時間帯はいつかあるでしょうという、まあまあフリーで暇っていうのはさ、うん、貧乏と同様、ね、今日はおまんまの食い上げ状態ですから ね、うん、まあそういうわけで、はい、ミリタリー部はこのあたりにしまして、5分ぐらい休憩をいただきましてから自動車部ということで、はい、山崎、ドラゴン山崎さんとマリオ高野さんにご登場いただくんですが、もう、はい、ほら後でお出になる山崎さんは、うん、フェラーリ買ったということでね、はい、フェラーリですよ。そうですね、うん、いやいいですね。彼のブログ読んだら、うん、家がなんか商店街で割と近くにあるから、はい、傍若無人なおばちゃんとかが自転車乗ってくるんだって、うん、そういう時はにこやかに、あ、気をつけてくださいね、このミラー50万円しますからとかこのワイパー100万円しますからとか言って撃退しているらしい。なるほどねなんか一瞬なんか嫌な人なのではないかという確かに、まあまあ事実だからね。まあね、いやでもそのフェラーリ話ね、うん、この間までね1ミリも動かしてなかったのに壮大なるサーガがもうできていたから。あ、なるほど。もう今日はその話がね。じゃあ楽しみにしてみましょう、うん、でもちょっとメイドの土産にいっぺん乗りたいよね。さっきも言ったけどね、まあそうね、うん、はいだね、ね、ね、彼女にしてください1日だけ彼女にしてください宣言みたいな。まあな、いや一回ほらまあそうだね、みんなでね拝みに行きましょうよ、うん、習志野までね、はい、っていう、まあそういうあたりでね、まあ一回ね4月ぐらいに花見をしたいんだよね。あ、そうですね、みんなでね、うん、っていう、まあそういうわけでですね、とりあえずそろそろ、5分間休憩をいただきまして、はい、次は自動車部ということでお届けしたいと思います、はい、では5分間、はい、休憩いただきます。失礼します。ありがとうございました。5分間休憩です。はい。